皇太子さまは羽田空港で宮内庁の職員らに見送られながら政府専用機に乗り込まれました。明日ヨハネスブルグで行われる追悼式に出席し、あさって帰国されます。皇太子さまが王族以外の葬儀に出席するために外国を訪問されるのは初めてです。宮内庁はマンデラ氏への敬意と共感を表明するという観点から皇太子殿下にお願いしたと説明しています。